はい、こんにちは、ピカですけどね、ファナテックについてまたね、やっていきたいと思います。ファナテックね、どうやら買収されそうになっているらしいという話だよね。この人ね、ちょっと私どなたか分かりませんが、経営者の方でファナテックに投資していて YouTuber の人っていうね、なんか私みたいな人なんだけど、この人がねファナテックについてどういうことになってるかっていうことを事情をね説明する23分のね動画を出しましたね。要約するとファナテックの前のね CEO の方が経営的に、まあ、ちょっと失敗したのは確かだと、コロナ特需みたいなものがずっと続くというふうに考えていたっていうことをですね、それで過大な投資をしてしまったということみたいですね。どうやらね、レーシングカート場付きの本社作ったみたいなことらしいよ。で、とにかく多額のね負債を抱えた状態で、まあコロナ特需が終わって経営危機に陥りましたっていうような話をされてますね。その上でね、まあいろんなことをねおっしゃっておりますが、なぜこういう経営危機になったのかっていうことは、一つはその CEO の責任を認めつつも、もう一つは銀行側がね、要はローンの返済をね繰り上げ返済しろみたいなことを言われて、それじゃないと期限が待てないっていうことを意図的にね発表して、でそれをきっかけにして、要は企業価値を落として株価をね下落させて買収しようとしてるグループがいるっていうようなことを告発しておりますね。でね、この真偽のほどは確かじゃないんですよね。まあ言ってることが、いろんな立場の人がいろんなこと言ってて、もう一度株主の立場として自分の株価がねもう大暴落してね、今いくらなんだろう、ブルームバーグちゃんのね数字を見るとちょっと上がってきてるね。このビデオが出てちょっと上がったのかな、あそういうことみたいな感じで上がったのかもしれないですよね。一時ね本当に 0.23 とかまでいったのかな、だけどまあ今ねそこからまた5倍ぐらいになってるの、4倍ぐらいになってるのっていうところになってますね。乱高下しておりますんでね、株で儲けたい人どうなんでしょうか、ちょっと私分かりませんけどね。私はね本当にね高値売り抜けてますね。21とか22度ぐらいで売り抜けましたね。1ぐらいで買って20倍ぐらいだったのかな、で売り抜けましたが、まあその理由はね別にこれを事情を知ってとかいうことではなくて、決算書を見ていて投資がねちょっとなんかいい製品を作ろうとせずね、クイックリリース1の不具合をほっときながらカスタマーをね本当にこう置いていってね、いろんなものに投資している姿を見てもう呆れたっていうね。まあでも本当高値で売りましたけどね、これダメだっていうね。まあ大体みんな同じような判断だったんじゃないですか、株主としては。多分ね多くのシミュレーターの人には関係ないお話ですけど、まあそういうね経緯はあるというところですね。本当にねクイックリリース1の不具合がちょっといろいろあったにもかかわらず、もちろんね徐々に治ったりしてもう良くはなってるんですよ、もちろんね。あとは本当にこう言っとかなきゃいけないのは、ただその経営がね本社ビル作ってねカート場まで作っただろうっていうことがけしからんというわけではないんだよね。ファナテックっていうメーカーはクラブスポーツのところまでぐらいは一時代を作り出したっていうか、やっぱりこのシム業界を牽引したっていう功績はめちゃくちゃあると思うんですよね。私もね30年ぐらい社長業をして、いろんな会社をね起業したり、潰した会社はないですけど解散したりとかねする中で、やっぱりこう調子に乗る時期とかね、やらかしちゃったなとかっていうことも、ただ失敗はしてきましたよ本当にね。そういうことを考えると一概にねもう経営者失格だみたいなね、経営の方向性が間違ってるだろうとかっていうね、もちろんこう良かれと思ってね経営者っていうのはやるので、ただそれをね市場が第三者の目で正しく判断して評価されるべきものなんだなっていうふうには思いますね。そんな流れの中ね、この人ね、これ検索すると出てきますからね、英語なんでね、字幕にすると字幕が出ますんでね、この人を訴えてることは何かというと、まあ一応経営危機には陥ったんだけれども、財務上のね、問題、私もね、すごく財務諸表をね、見せて言っておりましたけど、本当にね、危機的状況にね、陥っている時に、前の CEO が、要はね、他の人から融資を受けられるっていうことがもう決まってたんだと。で、その融資を受ければ、もう全然問題なかったにもかかわらず、銀行側がねわざわざその貸し剥がしみたいなことをして CEO を解任するというところに至ったということを、この人はそれはちょっと問題なんじゃないかっていうね、法律上そういうのはあるけれどこれはもう完全な乗っ取りなんじゃないかっていうようなことを主張されております。これねこの方の個人的な意見としてそれは言っているので、これが正しいとか正しくないとかではなく、私の個人的な意見からするとね、どっちが正しい正しくないじゃなくて個人の意見ね、あくまでも個人の意見としては、失敗したら失敗したわけじゃんね。投資を大きくしすぎちゃって失敗して、ある意味ではちょっと顧客をね置いてったみたいなところがちょっと感じられるところがやっぱりあるんだよね。
なのでどっちの味方をするっていうわけではなく冷静にね判断したいなというふうに思いますが、買収されそうになっているって全 CEO はお金を集めてそれをなんか阻止しようとしたいっていうような流れもあると。いずれにしてもファナテック潰れませんっていうねことだと思うんですよ。ただまあこの方曰く新しい側のね乗っ取ろうとしている側の会社の経営が本当にうまくいくのか、顧客無視なんじゃないか、ね、利益優先なんじゃないかっていうふうにおっしゃられております。なんでファナテックの経営の危機なんじゃないか、いいように売りさばかれて結局ね彼らが儲かるだけで、ね、顧客とか株主、今の株主には利益がないんじゃないか、それは問題だろうっていうことを訴えられておりますというところですね。私としましては一顧客としてはねどっちでもいいじゃんみたいなところはあるんですよね。いやいや今までの人に任しといたらさまたちょっと経営失敗するんじゃないのっていうさ、そういう疑念もありながらも、私もね2代目とかじゃなくて起業するタイプなんで01やるタイプなんで、やっぱ01やった会社を乗っ取られるっていうのは、まあ、いくら失敗したからって言ってもね心苦しいというかもうなんかかわいそうだなっていう感じはしますけど、まあでもやっちゃったんだからしょうがなくないっていうね、やっぱりこう経営的にやらかしたら責任はあるんじゃないかなっていうふうにね、もう私は思いますよね。別にもう一回やればいいじゃんっていうね。私も何社も起業してきてますからね、ファナテックほどの大きさの会社、売上規模的に、そうだね、そんな大きくはないけど、合計すると同じぐらいやったのかな、かもしれないけど、そんな経験を言うと、やっぱりそうですね、難しいところですよね。だけど、もう相手方のね、名前も、このね、動画の中ではっきり出てます。ここの会社がこういうことで、こういうファンドみたいなところがこう買収しようとしてますというところで、まあ、どっち側がね、シムレーサーとして得するのかっていうね、我々顧客として得するのかっていうと、まあ、いずれにしてもまあ救われるでしょっていうねことはあると思いますよ。なんでまあファナテック潰れなくてよかったなみたいな、ね、ことをちょっとね今回の動画ではね言いたかったなっていうところですね。で4月から黒字にちょっとなったのかねっていうようなお話までありますよね。まああと乗っ取ろうとしてる側がですねめちゃくちゃ売り上げを上げたるでっていうね利益上げたるでみたいなことをおっしゃってるようですね。なんで、まあ、こういう計画でいけるんじゃないかと、その代わり我々は報酬めっちゃもらうぜっていうような内部的な約束をしているんじゃないかというようなお話までされておりますね。でね、この方曰く本当にこう前の CEO が素晴らしいので前の CEO を応援した方がいいんじゃないかということを訴えられておりますね。皆さんもねちょっと動画を見てね、私としてはね誰を応援していいかよくわかんないよね。まあ、経営者としては当然の裁きは受けれるからね、当たり前だもんね。経営失敗したらだって責任問われるの当たり前だから。私も本当に失敗もたくさんしてきましたよ。たくさんじゃないけどね、数々してね会社から追い出されるとか会社整理するとかいろんな経験を本当にねいっぱいしましたね。そういう失敗をたくさんしてきた私だから言えるってことは、やっぱりこうファナテックを作ったのは創業者じゃないですか。でやっぱりね01ができるっていうことが経営者と起業家の違いだと思うんですよね。だからこのねファナテックを起業した方はまたやればいいと思うよ。私もね何社目わかんないもんね、本当に何社も起業して失敗してっていうことを繰り返してますから、もちろん残ってる会社もねたくさんありますし、私の手が離れてね売却した会社もありますし、そこまで自分の作った一社にこだわる必要はないんじゃないかなっていうふうにも思いますよ。だってまたやればいいじゃん、もっとうまくできると思うんですよね。前 CEO のプランでは新しく作った本社を売却してファンドに、そこからリースしてそこでやるっていうこともなんかある程度決まってるみたいですよね。それで資金を得るっていうようなことも決まっていたようなんですが、それをねわざわざ貸し剥がしみたいなねことをして、それを発表させて株価を下落させて、その下落した株価の安くなったところで買収するっていうようなやり方が、まあ、一応合法的ではあるんだけれども意外とグレーで良くないことをされてますみたいなことを訴えられているというところだと思います。まあでもね本当に厳しいことを言えば、私が、まあ、いろんな会社を起業してきて起業した会社を上場させない理由っていろいろあるんですよ、ね、やっぱり他人の持ち物になるっていうことなんですよ。市場での洗礼を受けるっていうのが株式公開なんで、当然こういうリスクがあって当たり前、自分の思う通りにやりたかったら絶対株式なんて公開すべきじゃないし、あとはそのやり方とかを他人でとやかく言われたくないんだったら株式なんて公開すべきものではないし、そういうやり方を取るべきじゃないというふうに思いますね。で株式を公開した以上、そういうリスクだとか
自分がね他人に評価されることは認めなきゃいけないっていうふうには思うんですよね。なので当然こういうねリスクが発生するというふうには認めなきゃいけないんじゃないかなと思いますし、株をね買ってる人間もそれにフォローしてる人間もそれはもう自己責任であるってことは確かだし、で当然ね起業家じゃない経営とかねそういうまあ買収とかね M&A のプロたちっていうのもそこに存在してね、彼らが悪いわけじゃないんで、その企業を組み合わせで成長させたりいろんなねことをやる社会の機能として存在する会社がファンドっていうこともあるので、彼らの儲けたいっていう利害とね顧客としてサービスを受ける側としての利害っていうのは必ずしも不一致なわけではないね、利害が一致するところもあるんだよね。彼らが儲けようとしてるから顧客が損するっていうわけではない、彼ら大いに儲けてくださいって思いますよ。大いに儲けて顧客にそれを還元してください。そうじゃなきゃ、大いに儲けるためには顧客満足度を上げなきゃいけないし、より市場で価値のある製品を出さないとそれが実現できないはずですからね。でそれを目指すっていうことはSIM業界にとってもいいというふうにも考えられるんですよね。私はやっぱり市場原理を動かすべきなんじゃないかなというふうに思いますよ。なのでファナテックはまあ買収されるのもありなんじゃないかなと思いますし、そのファンド以外のところがねどうですか、今チャンスだと思うよ。いやだってこれファンドがそういう風に仕掛けてるんだったら今買えるじゃんって話なのよね。だからファンドに任せずに誰か買えばいいんじゃないっていう風に思ったりもしますよ。いや元に戻すっていうのもまあいいですけど、どうなんだろう、まあいずれにしてもね良かったなっていうのはファナテック潰れませんということで、なんか企業価値が下がってるようには見えるけど、まあどっかが買うでしょこれっていうことがほぼほぼ分かったということでね、ファナテック買いましょう。安心して買える。もう本当にアップデートもまあ多分おそらく私の予想では止まらないと思いますし、いずれにしてもよりいいね CEO が出てきてね、市場価値を高めてくれるそういう製品をね出してくるんじゃないかということに期待したいと思います。はい、ということで今日ねファナテック潰れずに買収されるんだって多分かっこ知らんけどっていうねそんな感じでお送りしてきました。皆さんねあくまでも自己責任で、私一個人の意見ですのでね、よろしくお願いいたします。はい、ということでまたねこれになってくるんで、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。じゃあね、バイバイ。